基本的な節税方法は、富裕層は会社をお財布に生きてるからなんですね。どのようにお財布に、するか。例えばあなたが会社員の場合、100マネーのコーヒーを買うのにいくら必要ですかって聞いた時に、100マネーと思ってませんか？違いますよね。125マネー程度必要なんですよ。125マネー給料を稼いで、そこから社会保障とか税金を払って、やっと100マネーが残るんです。それで100マネーのコーヒーを買って、お財布の中はもう残りは0マネーですね。でも、じゃあ経営者はどうでしょう？同じ125マネー持ってたとすると、100マネーのコーヒーを会社の経費で買います。そうすると25マネーが残って、その25マネーから5マネー程度が税金で取られ、あれ不思議ですね。まだ20マネー残るんですよ。わかりますか？同じコーヒーを買うにしても、経営者とただの会社員、知識がある人とない人では全く手残りが生涯においても違うんです。コーヒー一つでこんだけ違うのであれば、生涯に考えてください。全然違ってくるわけですね。竹花公式で本チャンネル、インスタ、TikTok でも毎日豆知識配信。